私はカレン・ドボルスキー40歳、カナダのバンクーバーに住んでいます。保育士をしていて、男の子が2人います。セイポー、チネおいで。どこ行ってたの？待って、待って。そんなに走らないで。おばあちゃん遅いんだもん。お母さん大丈夫？もうこの子たちとまともに競争したら無理よ。お母さんもう63でしょ？いいえ、これでも現役の保健師ですよ。まあお父さんは無理だけどね。お父さん元気？もう70超えてるでしょ？気楽な年金暮らし。今度もね、本当は一緒に来たかったんだけど、あんたたちによろしくって言ってたわ。そうね、今度はこの子たちを連れてこちらから会いに行くわ。いつ行くの？アメリカ行きたいよ。おじいちゃんに会いたいよ。早く行こうよ、アメリカ行きたいよ。それよりも2人ともおばあちゃん呼んできて。頼むね。気をつけていってね。カレン、お母さんをあんたに押し付けちゃって悪いわね。私も彼もおばあちゃんのこと大好きよ。ザビーナばあちゃんって呼んでるの。ほら、彼もユダヤでしょ。気が合うんだよ。私も国籍はカナダだけどユダヤ人であることに変わりはないし、そろそろザビーナばあちゃんに自分のルーツについてしっかりと聞いておかなくちゃなって思ってるの。ほら、もうおばあちゃん95でしょ。そうだね。お久しぶりです。お元気そう。優子です。私はここではよくしてもらってるから元気ですよ。ただ足が弱ってね、ちょっと車椅子を使ってるんだけど。ばあちゃんよく食べるのよ。特にね、じゃがいものクリームスープが大好きなの。僕の2倍も食べるんだよね、ばあちゃん。あれは美味しいからね。お前もたくさんお食べ。昔ポーランドにいた頃、しょっちゅう食べてたって言ってたわよね。よく覚えてる。私の母が暖炉の上に大きな筒型の鍋を入れて、身だくさんのスープを見ると食堂中にいい香りが漂ってね。1939年ナチスドイツがポーランドに攻め込んでくるまで、うちはね結構裕福に暮らしてたからね。ばあちゃんよく覚えてるんだね。覚えてるなんてもんじゃない。絶対忘れることができない。ナチスドイツはあっという間にポーランドを占領して、私たちユダヤ人を迫害し始めたんだよ。理不尽なひどい話よね。それでどうしたの？大勢のユダヤ人が隣国リトアニアに逃げ出したんだよ。その頃リトアニアはソビエトの管轄下にあったんだけど、かろうじて独立を保ってたからね。そっか、祖国を捨てて難民になるって怖くなかったの？いいや。1940年7月、うちの家族もリトアニアの首都カウナスに向かったんだけど、怖いというより必死だった。でもリトアニアも間もなくドイツとソビエトの戦争に巻き込まれて戦場になるんでしょ。本当につかの間、薄氷を踏むような平和の時期に、リトアニアの首都カウナスに日本領事館があって、私たちは日本を通過してアメリカへ行くビザを求めに行ったんだよ。その時ばあちゃんいくつだったの？20歳だよ。領事館の前はビザを求める人たちでいっぱいで騒然としてたよ。これがその時のビザ。私の命のビザだよ。初めて見るわ。
このおかげで助かったのね。ええ、このおかげで私たちは無事シベリア鉄道でウラジオストクまで行き、そこから船で日本の敦賀に渡って神戸港からアメリカへ行くことができたんだよ。その時まだ日本とアメリカは戦争してなかったの？そうなの。米日戦争が始まったのは翌1941年12月なんだ。私たちは本当に運が良かった。戦闘をしてない状態が平和なのね。日本にいたのはほんの2週間ほどだったけど、神戸のユダヤ教の施設でね、優子さんという女学生と友達になったの。私と同い年ぐらいでとてもきれいで親切な人だった。それであなたに優子って名付けたんだよ。優子。そうだったんだ。私この名前本当に気に入っているのねえママ。でも一番肝心なことまだ言ってないの。何？このビザを命がけで発給してくれたのがカウナス日本領事館の領事代理杉原千畝さんだったの。ほら見てごらん、ここの日付1940年7月18日とあるでしょ。おはようございます。ずいぶん早いですね。まだ6時前ですよ。これ頼まれてた書類です。ありがとう。外が想像しくて眠れないんだよ。ええ、私も何だろうと思ってました。カーテンを少し開けて覗いてごらん。まあ、なんてたくさんの避難民。100人はいますね。みんな何か叫んでいます。領事館に日本通過のビザの発給を求めているんだ。君も知っての通り、ナチスのユダヤ人迫害によってここ1年、極東の避難民の増え続けていることについて、日本政府も悩み続けているんだ。でも、ドイツのユダヤ人迫害は本当にひどい。個人的には許せません。私も同感だが、日本はドイツと同盟関係。あからさまに非難はできず、外交上の実に難しいところだ。あなたはどうなさいますの？昨年の近衛大臣の訓令によれば、我が国は日中戦争の最中、難民を受け入れる余裕はないが通過は許可するとある。それなら良いではありませんか。だがそれにもいろいろな条件があって受け入れ先の国が決まっていること、日本の滞在費旅費を有するもののみだ。もう一度覗いてごらん。あの中にその条件に当てはまる者が何人いるかどうか。ビザをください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 。今、ヨレヨレの服を着て憔悴しきった少年と目が合いました。そして突然、旧約聖書のエレミヤの愛歌が頭の中に浮かんだのです。街角で飢えて息も絶えようとする少年は主に向かって手を差し伸べようと、あの子を死なせてはいけません。私もそう思う。領事の権限で皆にビザを出す。いいね。後で私たちはどうなるか分かりませんけど、そうしてください。8時になったら玄関を開けてくれ。忙しくなるぞ。大丈夫ですか？ちょっと動かないで。今から公約を貼りますから。大きな公約だな。日本から持ってきたのか。ええ、外国には公約はないだろうっておばあちゃんが持たせてくれたの。よく聞くはずよ。痛くてもう腕が動かなくなってるんだ。大事にしていた万年筆も折れてしまいましたもんね。まだペンとインクがあるさ。君は知らないが、早稲田に行っていた頃、
ペンの先に小さなインク瓶をぶら下げてね、それをこうキセルのように耳に挟んでね、通ったもんだよ。いつでも書ける携帯ペンなどと豪語してね、変な格好同級生にも変なやつだと思われていたよ。あ、明日臨時雇いのベシェさんがお手伝いに来ると言っていました。おはようございます、先方さん。奥さんから聞きました。全部手書きでしているそうですね。無理ですよ。もう腕が思うように動かなくなってるんだ。オランダ領事館で使っているようなゴム印を作って一部だけ手書きにしてみてはどうですか？それはいい。君注文してくれるかね？もちろん喜んで。何でも言ってください。お手伝いします。それなら悪いが頼みがあるんだ。本省からいろいろ言ってくるんだ。電信で苦情をね。私は全て見なかったことにしたいので、君が忙しい私を思いやって見せなかったことにしてくれたまえ。いいですよ。私も難民を助けたいんですから。これでも元ポーランド政府の役人ですからね。それと8月末でこの領事館が閉鎖になるって本当ですか？本当だ。情勢は緊迫している。ソビエトとドイツが戦闘に入るのは時間の問題だ。だから時間がないのだ。ザビーナばあちゃん、それで杉原さんたちはどうなったの？後から聞いた話だけどね、8月31日に領事館は閉鎖され、9月5日には杉原夫妻はベルリンへ旅立たれたそうなんだよ。帰りの汽車の車窓から差し出されるビザを書き続けていたそうなの。いよいよ汽車が走り出してビザを書くことができなくなると、杉原さんは「許してください、私にはもう書くことができない、皆さんのご無事を祈ってます」って頭を下げられたんだって。本当にいい人だったのね。私昔調べたんだけど、杉原さんが発給したビザの数は2139枚。ビザは一家族に1枚あればいいので、助けられた命は約6000人にも上ったそうよ。杉原さんはね、現地では皆が呼びやすいように自分のことを先歩と呼んでほしいって言ってたそうなのね。それでね、感謝の意味を込めて、長男には先歩、次男には千畝をもじってチネと名付けたの。おじいちゃんがつけたのよ。そうなんだ。私の命も優子、彼も、そうして先歩や知恵まで続いているのはひとえに千畝さんのおかげだと思ってますよ。もしあちらで千畝さんに会えたら一言「ありがとう」って日本語で伝えたいの。ありがとうございました。ありがとうございました。